こんにちは、こじこじです。今回は少し遅くなりましたが、クリスマスプレゼントに自分で購入しました仮面ライダービルドの変身アイテム、ビルドドライバー発光改造手順紹介したいと思います。デラックスビルドドライバーなんですけども、フルボトルをセットしても、残念ながらフルボトルは発光しません。仮面ライダービルド劇中で使用されているビルドドライバーは、こちらの発光とともにフルボトルもね発光しています。なので今回は劇中同様にね、フルボトルが発光するようにビルドドライバーを改造していきます。すでに YouTube 上にも改造されているビルドドライバーのね動画が上がっているんですが、わかりやすく改造手順をまとめている動画がなかったので、今回動画を撮りながらね改造していきたいと思います。材料はスイッチ2つとチップ LED2 つです。チップ LED は高輝度の白色チップ LED を使用します。改造する人によって使うね部品が少し異なってくると思うんですけども、今回は僕なりのアレンジでこちらを使用します。それではビルドドライバー分解していきます。まず電池を抜いていきます。電池を抜き終わりましたら、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13箇所ネジ穴があるので13箇所ネジを取り外します。全13箇所ネジが取り外せました。全13箇所ね、ネジの長さサイズともに一緒です。どこにどれをつけても大丈夫だと思います。それではね、こちら上にパカッと持ち上げる感じで外します。はい、このような感じで外れるかと思います。で、今回触るのがこの辺のあたりですね。この辺のあたりに触っていきます。まずこちらの電源部分外していきます。スライドすることによってね、右左両方ネジ外せます。続いてこちらの電池ボックス、1、2、3箇所ネジを外します。続いてこちらの基板部分、1、2個ネジを外します。スイッチ部分、電池ボックス部分、基板部分、ネジが取り外せましたら分解できるかと思います。わわわわわ、これは厳しい。結構ね厳しい配線ですね。続いてこちらの赤いパーツを外すために、1、2本、そして反対側も1、2本、計4本ネジを外します。続いてこの赤いパーツですね、1、2、3箇所ネジが止まっています。反対部分も1、2、3箇所止まっているので計6箇所ネジを外します。ネジが6箇所取り外せましたら、こちら浮かせてね外していきます。はい、こちらの部分でね、はい、フルボトルの個体認識してるみたいですね。で、今回こちら赤い部分外しました。反対側も外していきます。うわー、これはねちょっと細かいですね。細かい。はい、ということでこのような感じですね。こちらの後ろ側にね LED を仕込みます。それではビルドドライバー側に LED の光を通す穴を開ける加工をしていきます。ただビルドドライバー側もこのような感じでね、本当はこの辺に LED つけたいんですけども、中央にねこう何ですかね、プラの成形の板がついているので、なかなかこの辺にね穴を開けるというのは難しいですよね。ハンダゴテでジューッと削ってしまうと楽なんですけども、どう開けようかなちょっと悩んだんですけども、結局ハンダゴテで加工していきます。ハンダゴテを当ててプラスチックをね若干溶かしていく感じです。よいしょっと、これでニッパーで溶かした箇所を除去していく感じですね。こんな感じですね。こんな感じでこの部分をね綺麗に鳴らしていきます。これの繰り返しです。 LED を取り付ける箇所におおよその加工をしました。このような感じです。続いて光を通すためのね穴を開けていきます。それでは光を通すための穴を開けていきます。僕は電動ドリルを使用します。ただ持っていない方がね大多数だと思います。100円ショップのピンバイスなどでも穴を開けることはできます。このような感じで穴を開けることができました。
それではね、スイッチとチップ LED 加工していきます。スイッチなんですけども、片側の足いらないので切り落としてしまいます。ということで、このような感じでスイッチが押された時 LED が発光する回路を作ります。スイッチなんですが、こちらのスイッチを使用する予定だったんですけども、こちらのスイッチだとね、うまく反応しないということが分かりました。なのでこちらのスイッチではなく、以前ね改造に失敗してしまったガシャットについていたここの2つのねスイッチを外して、こちらのスイッチを使用します。スイッチを取り付けた回路を作りました。このような感じで反応して光る回路です。先ほどと一緒ですね。スイッチなんですけども、こちらにね2つ搭載しました。 LED も固定していきます。光が外に出るような感じでセッティングしまして、あとはねホットボンドで止めていきます。もう全部ホットボンド頼りみたいな感じですね。基板の配線なんですけども、プラスをこちらの L プラス端子に、マイナスをスピーカー端子に接続してください。なんとか無事に改造が終わりました。改造後ね、あまり目立たないんじゃないかと思われます。それでは早速使っていきます。電源オン。ということで、無事にビルドドライバー改造することができました。ただ初めにもお話ししたんですが、改造されているねビルドドライバーを紹介している動画がねいくつかあるんですけども、ビルドドライバーの改造法についてはね、ほとんどの人も、全くね誰も言及されていなかったので、見よう見まねでね改造したので、かなり時間がかかってしまいました。個人的な主観なんですけども、ビルドドライバーの改造は細かい箇所がねいくつもあるので、普段から電子工作改造慣れしてる人向けなのかなと思いました。電子工作初めてとか改造初めてって人にはね、ちょっとね敷居が高いのかなと思いました。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が面白かった、参考になったという方は、チャンネル登録、高評価していただけるとね、僕のモチベーションが上がります。また、こちらの方にね、動画あるので見ていっていただけると幸いです。皆さん、また見てくださいね。バイバイ。